モスターマヤです。今日はビサヤ語での自己紹介を教えさせていただきたいなと思っています。皆さんはご存知だと思いますが、私はダバオ出身なので、私が話すビサヤ語はセブのビサヤ語とちょっと違うところがあるかもしれませんけど、同じビサヤ語なので普通に通じます。私もセブで問題なく生活ができています。はい、では始めましょう。まずは挨拶からいきましょう。ビサヤ語はフィリピン語と同じように挨拶で使える言葉がたくさんあります。では紹介します。1番目はこれです。Maayong adlaw, maayong adlaw, maayong adlaw, maayo というのはいいということです。good です。で、adlaw は一日ということです。だから、maayong adlaw は良い一日ということです。maayong adlaw, maayong adlaw。adlaw を変えることによっていろんな挨拶ができます。例えば、buntag に変えると maayong buntag になりますね。maayong buntag というのはおはようございますということです。maayong buntag, maayong buntag。次は maayong udto, maayong udto, maayong udto です。ウッドっていうのはお昼のことです。だから、maayong udto は良いお昼のことです。本を読むと、この挨拶は昼12時から1時まで使えるということが書かれていますが、私たちは普通に3時まで使っています。maayong udto, maayong udto、こんにちはということです。3番目は、maayong hapon、maayong hapon、maayong hapon です。本を読みますと、この挨拶は午後の1時から午後の5時59分まで使える挨拶なんですけれども、私たちにとってはハポンというのは午後の暑くない時間なので、私たちは4時からこの挨拶を使っています。早ければ3時です。でも普通は4時から5時59分まで使います。で、最後はmaayong gabi, maayong gabi, maayong gabi です。maayong gabi はこんばんはと同じ意味です。はい、では最初からもう一回挨拶しましょう。maayong buntag, maayong buntag, maayong buntag はおはようございますのことです。で、こんにちはは2つの言い方があります。maayong udto, maayong udto と maayong hapon, maayong hapon です。で、最後はこんばんは。こんばんはは maayong gabi, maayong gabi です。次は名前の言い方です。これはフィリピン語と同じ言い方です。Ako, si で自分の名前。Ako, si 自分の名前。例えば、私はマヤなので、Ako, si, マヤになります。Ako っていうのは私ってことです。マヤはもちろん私の名前ですね。で、si は個人の名前、人の名前を指すときに使えるマーカーのことです。Ako, si Maya は私はマヤです。Ikaw, unsa imong ngalan? Unsa imong ngalan? Unsa は何？imo はあなたの。ngalan は名前。unsa imong ngalan? あなたの名前は何ですか？ 3 番目は国籍と職業の言い方です。まずは国籍からいきます。多分皆さんはご存知だと思いますが、私はフィリピン人です。ね。私はフィリピン人ですっていうことは、ビサヤ語で言うとこうなります。ピリピノコ、ピリピノコ、ピリピノコです。ピリピノというのはフィリピン人のことです。で、コは私ということです。ピリピノコ、私はフィリピン人ですっていう意味です。
簡単ですね。他の言い方もあります。これです。Usa ko ka Pilipino. Usa ko ka Pilipino. Usa ko ka Pilipino です。Usa っていうのは一人のことです。で、ko は私ということです。で、ピリピノはフィリピン人です。Usa ko ka Pilipino. 私はフィリピン人です。この言い方の方がこの言い方よりももっとフォーマルです。例えば私は日本人だったらこうなります。Hapon ko Hapon ko です。簡単ですね。次は職業です。さっきと同じ文型です。職業、主語いいですか？例えば私は学生だったらこうなります。Estudiante ko Estudiante ko Estudiante っていうのは学生っていうことです。で、ko は私っていうことですね。だから Estudiante ko は私は Estudiante 学生ですっていうことです。わかりましたか？あともう一つ。例えば私は教員です。私は教員ですと言いたいときはこうなります。Maestro または Maestra ko です。Maestro というのは男の方に使える言葉です。Maestra は女の方に使える言葉です。マヤは助詞なのでMaestra を使います。Maestra ko Maestra ko 私は教員だということです。いいですか？もっとフォーマルな言い方にしたい場合はこうなります。Usa ko ka Maestra Usa ko ka Maestra Usa ko ka Maestra です。4番目、私はどこどこで勉強しているか、どこどこで働いているかということをビサヨ語で言ってみましょう。例えば、マヤは MKD というところで勉強をしています。私は MKD で勉強をしています。これをビサヨ語で言うとこうなります。Naga escuela ko sa MKD Naga escuela ko sa MKD です。セボアの語の文型はフィリピン語と同じで、まず最初は動詞から始まります。Naga escuela というのは日本語で言うと勉強をしているということです。Naga escuela Naga はしているということで、エスクエラは学校に行くことのことです。Naga escuela で、次は主語が来ますね。こは私ってことです。いいですか？ Naga escuela ko 私は勉強しているっていうことです。さは場所の名前を指すときに使えるマーカーです。日本語で言うとこれはにまたはでになります。ですか？で、最後に置くのが場所の名前です。例えば私は MKD で勉強しているのでさ MKD になります。Naga escuela ko sa MKD Naga escuela ko sa MKD 私は MKD で勉強しているということです。Naga escuela です。はい、2番目は私はどこどこで働いているかという質問に対しての答え方を習いましょう。例えば、マヤはアヤラで働いています。私はアヤラで働いていますということをビサヤ語で言うとこうなります。Naga trabajo ko sa Ayala Naga trabajo ko sa Ayala です。Naga っていうのは何々しているってことですね。
で、trabajo は仕事のことです。だから、naga trabajo というのは仕事をしているという意味です。で、こは私です。naga trabajo ko 私は仕事をしています。いいですか？で、さは助詞のでまたはにだと思ってください。あやらは私が働いているところの名前です。naga trabajo ko sa Ayala 私はあやらで仕事をしています。働いていますということです。いいですか？例えば、私は教師で学校で働いているときはこうなります。学校というのはビサヤ語でエスクエラハンです。エスクエラハンです。エスクエラハン、学校のことです。私は学校で働いていますということをビサヤ語で言うとこうなります。naga trabajo ko sa eskwelahan naga trabajo ko sa eskwelahan です。私は学校で働いていますということです。いいですか？Ikaw, asa ka nagatrabaho? Asa ka nag-eskwela? Asa, どこか、あなた。nagatrabaho、働いています。nag-eskwela、勉強しています。朝か、nag-eskwela、どこで勉強していますか？朝か、nagatrabaho、どこで働いていますか？5番目、私はセブに住んでいますという文型をビサヤ語で言ってみましょう。ビサヤ語の文は動詞から始まっています。だから住んでいますを先に置きましょう。住んでいますというのはビサヤ語で言うと nagpuyo になります。nagpuyo になります。nagpuyo いいですか？次は主語ですね。私なのでこになります。nagpuyo ko nagpuyo ko 私は住んでいます。どこですか？さセブ nagpuyo ko sa Cebu いいですか？簡単ですね。nagpuyo っていうのは住んでいる。こは私。さは助詞のでまたはに。で、セブは私が住んでいるところの名前です。nagpuyo ko sa Cebu 私はセブに住んでいます。nagpuyo ko sa 場所の名前私は場所の名前に住んでいますっていうことです。簡単ですね。あともう一つの言い方があります。これもとっても簡単です。これです。たが場所の名前主語です。いいですか？例えば私はセブに住んでいるのでこうなります。たがセブコいいですか？たがセブコたがセブコです。たがセブコというのは私はセブに住んでいるまたは私はセブから来ましたということです。6番目最後の挨拶です。残念ながらビサヤ語でもよろしくお願いしますという挨拶がありません。これを使っています。Malipayon ko nga nailhan tika Malipayon ko nga nailhan tika です。Malipayon というのは嬉しいということです。で、ko は私のことです。Malipayon ko 私は嬉しいということです。nailhan nailhan は知ることができてで、tika は私はあなたをいいですか？ Malipayon ko nga nailhan tika 私はあなたのことを知ることができて嬉しいです。
ということです。malipayon ko と nailhan tika の間にあるがはリンカというものです。malipayon ko と nailhan tika をつなげる言葉です。いいですか？ malipayon ko が nailhan tika。これも言えます。malipayon ko が nailhan taka です。tika でも taka でも OK です。マヤは taka を使っています。人が多い時にはこれを使います。malipayon ko が nailhan tamo。malipayon ko が nailhan tamo。tamo というのは私はあなたたちのことを、または私はあなたたちにということです。malipayon ko が nailhan tamo。私はあなたたちのことを知ることができて嬉しいですということになります。いいですか？はい、では最後に私たちが最初から最後まで習ったことを全部使って自己紹介をしてみます。Maayong adlaw, ako si Maya. Usa ko ka Dabawenya. Nagpuyo ko sa Cebu. Usa ko ka maestra. Trabaho ko sa balay. Malipayon ko nga nailhan tamo。はい、では今日のビサヤ語のレッスンはこれで終わります。Unta, daghan mo, og natunan. Magkita ta usab sa sunod nga leksyon. Daghang salamat. Bye-bye.